ってるわ。男子棒高跳び決勝、女子棒高跳び決勝、競技開始です。1500m 競争は中谷君がまず先頭に立っています。日本記録は3分37秒4秒先頭で57秒、日本記録も57秒でした。男子は3番目で6分ついております。続いての競技はスロバキアの6分です。さあ男子の棒高跳びはナレットスターティング、バーの高さは5メートル10。1回目、見事にクリアです。女子棒高跳びの決勝、最初のバーの高さは4メートル01、青島愛子が登場します。1500m 競争は中谷君が先頭、その後ろが中央大学の2人、プラス鴨上です。 1500m ペースはまあまあですね。そうですね、3分37秒4秒の800m が中谷君、なかなかいいペースで行っています。その800m を見てくれます。56秒です。さあ続いて鴨上です。はい、では前田で6回目の中段の競技です。社会人の競技、記者の浜下筆数、5回目に7時だから、あんな人 100m 走ってももうかっこ早いねんな。男子の大田の競技は1番組です。待って壊れてんやん。注目のダイヤモンドアンディアです。どこ行ったの？1500m 競争は海外勢が前に来ています。男子の棒高跳びはモニター山本律がパスを出しまして、スコット・ヒューストンです。最終投球です。3回目の投球です。